美しい玉川フォーラム、美しき桜心の物語。そのしだれ桜を見たら、無性に君に会いたくなったと。松井から電話をもらったのは、8年前の春の深夜であった。松井は受話器を通すと一層低くなる声で、それをささやくように言った。そんな時間、旅先の松井から電話をもらうことなど初めてなので、雅子は戸惑った。どこから？雅子は夢の中で聞いているような非現実的な感じをかみしめながら問い返した。京都の佐賀のいつも泊めてもらう百姓屋だよ。まあ素敵ね。佐賀っていいんでしょ？来たことないの？ええ、だって私学生時代から寝込んでたでしょ。修学旅行も行けなかったもの。ああ、そうだったね。松井は声を途切らせ、ちょっと間を置いてから言った。明日朝立っておいでよ。京都駅まで迎えに行くよ。なぜあの時即座に行こうかしらと答えたのか、雅子は今思い出しても不思議でならない。そんな誘いを受けるような松井との間柄ではなかった。年頃の10年余りをカリエスで寝込んだため、友人たちが恋に酔ったり結婚式を挙げたりしている間、雅子は病院のベッドに縛り付けられていた。婚期を逸した雅子のために、亡き父の遺産で兄が小さな民芸の店を開いてくれたのは32の年だった。雅子一人で店番が十分できる程度のささやかな店なので、人件費がかからず、雅子一人の口は十分養ってゆけた。仕入れにも手を広げず、寝傘の張らない陶器を主にしたら、若い人たちの間に人気があって、乗客も増えていった。そういう客たちの間から話が起こり、店の奥にコーヒーを飲ませる部屋を設けたら、その方がまた当たった。松井はいつの間にか、そこに集まる常連の一人になっていた。画家や詩人や小説家を自称しながら、どうやって食べているのかわからないような芸術家の卵たちの中で、松井はカメラマンとして割合器用に仕事をこなしている方だった。お前の写真は甘いから売れるんだな。社会派を自称するカメラマンがやっかみ半分に面と向かって言っても、穏やかに笑って、そうさ、と聞き流すだけだった。雅子より2つ年下だったが、学生時代から同棲したという妻との間に3人の子供があり、年より老けて見えていた。旅の多い松井は、旅先からこまめに民芸品の面白いものを求めてきては、
雅子の店の棚に黙って置いておく。客は必ず松井の買ってきた品に目をつけ、すぐ売れた。そんなことから雅子はいながら民芸品の穴場と連絡を取り、取引を結ぶこともできた。その程度の行為は人から示されつけているので、雅子は松井に特別の感情や感謝も抱いたことはなかったのだ。新幹線に乗ってしまってから、雅子は松井とこれから会う自分の態度を決めかねて、うろたえる気持ちだった。とにかくその桜を見るだけで京都へ来た甲斐はあるよ。後悔しないから。夜桜だよ。夜かがり火で見なきゃダメなんだ。色？白？いや、薄青と言ったらいいかな。とにかく何とも言えない桜だ。ま、百聞は一見にしかずだな。最後はありふれた言葉で結んで、松井は電話を切ったのだ。その桜は佐賀の広沢の池のほとりの佐野藤右衛門という桜作りの人の庭先にあるという。いつか何かでその写真を見たような記憶もあるが、カラーグラビアのその写真は白い雲か霞のような印象で、もう思い出すこともできなかった。雅子は自分の桜への印象をまとめようとしたが、それも極めて漠然としたものだと気づいた。毎年桜の噂は新聞やテレビで見たり聞いたりしているはずだが、その都度心を動かしたこともなかった。ちょうど桜の満開の頃は埃っぽく、ざわついた空気でなじめず、めったに外出しようとも思わない。つい通りすがりの電車やバスの中から桜の盛りの姿を見ることはあっても、東京の空の下で汚れた空気を吸って咲いている桜に心がときめくような感動を受けたこともなかった。四季島の大和心を人とはば、朝日に匂う山桜花。という有名な歌も雅子は嫌いだった。岡本かの子が桜百首を一気に読み上げて、その後上野の桜を見に行ったら嘔吐したという話の方が印象に残っている。かの子の観念の中に咲き乱れた百の桜の姿はどんなに華やかだっただろうと憧れも湧いたが、そのエピソードを読んでも改めてかの子の百首の桜の歌を探して読もうともしなかったのは、もともと桜という花に心が魅せられていなかったのだろうと思われた。一言で言ったら、そうだな、清楚で縁や。松井の電話の声がまだ耳に余韻を残していた。遠い鐘の声を引き寄せるように、雅子は松井のその言葉を思い返していた。自分を思い出してくれた桜を清楚と言ってくれた松井の心が面はゆく嬉しかったが、縁やという花やぎは自分のどこを探しても見つからないと雅子は一人はにかんでいた。松井と今夜どこでどう過ごすのかと考えると、雅子は体がほてるような思いだったが、慌ててその考えから目をそらそうとした。思いが一向にまとまらないうちに、もう列車は京都駅へと滑り込んでいた。
プラットホームの松井が気づく前に、車内の雅子は松井の姿を目に捉えていた。あまり大柄でない松井が、見慣れた古ぼけたレインコートを着てうっそりと立っているのを見たとき、雅子は覚えたことのない胸の動悸を感じた。懐かしいという感情がこんなに熱いものだとは知らなかった。10日ほど会わない松井への懐かしさではなく、夕べの電話の声への懐かしさだということに気づくと、雅子は一層心がときめいた。雅子に気づくと、松井は両手を上げて顔をほころばせた。雅子は思いがけない松井の無邪気な歓迎ぶりに頬が熱くなった。よく来たね。松井は雅子を抱き取るようにしていった。京都駅は雅子が驚くほど観光客でごった返していた。今が一番京都の嫌な時なんだよ。春と秋がつまらない。京都は真夏か真冬に限るんだ。だってその嫌な時に来いなんておっしゃったくせに。でもあのしだれ桜は今しか見えないんだもの。京都から少し離れた上昇工事の紅しだれの方は、市内の花見が終わった頃盛りだからいいんだけど、佐賀のあれは今だからね。仕方がないさ。でも佐賀はまだ静かだからいいよ。雅子はもうどこへでも松井の案内のままに付き従っていくつもりになっていた。人の動きに従って意思も持たず任せる気楽さが雅子の両肩から力を抜いていた。病気が治り、父母が相次いで死に、一人で商売を始めて以来、それと気づかず張り詰めてきた気持ちのせいで背中に棒を通しているような気がしていたと思う。駅前の車は人が列を作って待っていた。松井はその前を素通りして雅子を連れて歩き出した。駅の近くにホテルが建っていた。松井はホテルの前に駐車している空車を目ざとく見つけ、それに雅子を押し込むように乗せた。京都は本当に初めてなの？恥ずかしいけど、いつでも来られると思って。東北や信州は行ってるんですけど。驚いたね。今時こういう人もいるんだからな。松井は運転手にも話しかけるような陽気な口調で言う。割合やはりまっせ、初めてというお客さん。運転手が前の席から答えた。その日は佐賀を松井の案内で歩き回った。市中の車や人の混雑がここでは嘘のようになく、からりと晴れた空のもとに菜の花が燃え広がり、畑にはレンゲが敷き詰めていた。松井は畑の中の道からそれて、思いがけない小道から小道へと雅子を案内した。深い竹やぶの中にも道は通っていて、たくましい竹の伸びきった竹林の奥で可憐なうぐいすの声が鳴き交わすのを聞いたりする。スミレやタンポポにいちいち雅子が手を伸ばそうとするので、松井は呆れた声を出した。まるで子供の遠足だな。だってこんな楽しいこと初めてなんですもの。摘んだスミレをはにかんで捨てようか、ハンドバッグにしまおうかとためらった瞬間、雅子は松井に引き寄せられていた。
目を閉ざしながら、松井の顔に竹林の葉漏れ日がキラキラ光るのを見た。ウグイスの澄んだ声を、まつげを震わせながら、雅子は松井の接吻の味のように体の芯まで飲み込んでいた。松井が定宿にしている百姓屋の離れは民宿と呼ぶほどの構えでなく、亡くなった隠居が趣味で自分で作ったという茶室間街の部屋で、炉も一応は切ってあった。私別に宿を取らなくてもいいのかしら。雅子がその部屋を見回してつぶやくと、松井はあっさり言った。どうして？ここの人は僕のかみさんだと思ってるよ。まあそんな、後で奥さん来られないじゃありませんか。仕事先に来ることなんかないよ。松井さんはしょっちゅうこんなことしてるの？しょっちゅうってことないけど、まあ。そんな悪い人とは知らなかったわ。気がつくのが遅かったね。松井は笑って、また無造作に雅子を引き寄せた。母屋の百姓屋は新刊として、人の気配もなかった。みんな畑に出ているのだという。松井は片手で締め残されていた小窓の障子を閉めた。松井に帯を解かれながら、雅子はあえぐ声で、花を見てからとあらがったが、言葉だけだった。その夜、おぼろ月の光を頼りに広沢の池のほとりへ出かけていった。昼間、松井はわざとその道を避けて佐賀へ入るほどの心用心をしていただけに、雅子は広沢の池も初めてだった。池に十三夜の月が映って、返上寺さんのなだらかな影が池の表に濃い影を落としていた。花の香りが空気に溶け込み、池のほとりの桜並木が嫁にも白く霞をなびかせたように浮かんでいた。どこからともなく現れる人影が次第に道に並び、ゆっくり一つ方向に向かって歩いている。みんな夜桜を見に行く人なんだ。松井が雅子にささやくように言う。雅子はいつの間にか夜道の心もとなさのせいにして、しっかりと松井の上着の裾を握っていた。子供のようなその仕草が、手を握られているより雅子の心を落ち着かせた。ほら、松井に促されて道の彼方を見ると、赤々と焚き火が燃え上がり、炎から火の粉がはぜて、闇に金粉のように舞い上がっていた。まあきれい。雅子は思わず足を止めて息をのんだ。雅子が感嘆したのは、まず炎の色だった。炎に照らし出された巨大なしだれ桜に気づいたのは次の瞬間だ。濃い夜の闇に浮かび上がった桜の美しさは、雅子の想像をはるかに絶していて、まさかそれが桜とは思えないで目に映らなかったのだ。近づくにつれ、
空からなだれ落ちる滝のようなしだれ桜の白さが目の中いっぱいに広がってきた。焚き火の周りに人々はひっそりと声を発せず佇んで、ひたすらに桜を見上げていた。人の声を奪ってしまうような厳しさと静かさがあった。花の色は白く、確かに松井の言ったようにそれは薄い青みを帯びていた。強いて言えば黒漆にはめ込まれた螺鈿の表のような光をたたえていた。松井の言った清楚というのは想像の中でも思い描けたが、この桜の艶やさはまともに見上げた者の目にしか映すことのできない神秘があった。花の精という言葉を雅子は思い出した。花に精があるとすれば、このしだれ桜こそ花の精そのままの姿ではないだろうか。天女の着る羽衣という美しいイメージも初めて雅子は視覚に定着させた思いがした。人の作ったものではなく、何かが作りたもうたという尊い感じがする。ふと気づくと、小柄な二層が静かに手のひらを合わせて桜を仰ぎ、ひっそりとキリスを回して闇の中に去っていく。雅子もその老いた二層のように合唱したくなったが、恥ずかしくてできなかった。不意に幽谷、初めて男に抱かれた時の死体がよみがえり、息が弾みそうに身がわな泣いた。松井は人群れから離れ、三脚を立ててカメラを構えていた。雅子は黙っている人々の群れに混じり、今日一日の長さを思い巡らせていた。女の性には今日の自分のような変わり目に必ず会う一日があるのだということが、この上なく不思議な神秘なものに思われてきた。友人の一人一人が当然のことのように結婚し子供を産んでいることが、今さらのように強い感動を伴って思われる。彼女たちが正式の結婚のゆえに当然のこととして受け入れ過ごしたであろう一日と、あの一瞬を、自分は不倫の結びつきのゆえにこうまで鮮烈な思いで受け取ったのかもしれないと思うと、まだ恋とも呼べない松井との関係が雅子にはまぶしく、ありがたいものに思われてならなかった。この花の清楚と艶やだけは生涯忘れまいと思う。いずれは別れが訪れるであろう松井との絆に、決して見苦しい執着は見せまいと思う。自分の死ぬ瞬間、この桜の満開の姿がまぶたいっぱいによみがえってほしい。もし輪廻転生があるならば、贅沢の極みとそしられようと、この花の精に生まれさせてはもらえまいか。桜といえば通俗の花の代名詞のように思い込み、振り向く気にもなれなかった自分が気恥ずかしかった。雅子は焚き火にそっと手を差し伸べてみた。薄い雅子の手のひらがたちまち炎の色に染まり、貝殻が透けるように見えた。この焚き火ももう随分と集めがたいそうですよ。そばの誰かが低い声でひっそりと
もう一人に話しかけている。東京の人の言葉だった。そりゃそうでしょう。佐野さんが自費でこうして毎年焚き火をして道行く人に見せているのだそうですね。結構なお布施ですね。尊いことですよ。政子はひそやかな見知らぬ人の会話を美しい音楽のように聞いた。美しい花の前では人間の前世だけが引き出されてくるのかもしれない。あの前に見ようと後に見ようと、この花の美しさに曇りはなかろうと、ようやく政子は花に向かって恥ずかしい自分を投げ出せる心になってきた。新幹線の中はやはり混んでいた。政子は窓際で目を閉じながら、さっきから泣き続ける赤子の声を聞いていた。どこか悪いのか、赤子の泣き声は引きつるように甲高く切なく聞こえる。いっそあの子を産んでおけばよかったのに、今頃もうシャンシャン歩いてるよ。松井のいつかつぶやいた言葉がよみがえってくる。もしあの子を産んでおけば、子供は小学校に上がる年になっている。政子は膨らんできたまぶたの厚さを外にこぼれさせまいと大きく息を呑んだ。男の子でしたよ。いっそ聞かしてもらわない方がよかったと思う看護婦の声が耳に残っている。ただの一度も家庭を捨てるとは言わなかった松井を政子は恨んだことはなかった。政子の兄弟や友人たちの間で、松井を不誠実なドンファンのように非難する声が高まるほど、政子は松井をかばって松井に寄り添っていった。結局は一番安く遊ばれているのよ。政子のために忠告し、松井をそう見た女友達とは縁を切ってしまった。気がついた時は、政子の周囲から古い友人や顧客は皆去っていた。政子は松井の妻や子供たちを不幸にして自分が幸せになれるとは思えなかった。妻という戸籍上の立場に何の憧れもなかった。松井に愛されたため自分の性が輝いたと思っている。あの桜を見せてくれただけでも私はあの人に感謝できる。8年の間には松井の遠ざかった歳月もないではなかった。その時も政子は松井を恨まず自分をそう慰めることができた。松井は必ず政子のもとに帰ってきた。あれからもう一度一緒に桜を見に行こうと言いながら、松井の仕事が忙しくなるにつれそんな約束は果たせなくなった。待つだけで決して終わない政子をある日酔った松井は情熱が足りないとなじるように言ったことがあった。あるだけの情熱を傾けたらあなた殺されてるかもしれないでしょ。政子はうっすらと笑っていった。松井は政子のそんな顔を酔った目で見据えていった。殺されなくても俺は死ぬよ。冗談ばっかり。悪い冗談は嫌よ。
雅子が色をなすと、松井は嘘だと言って珍しく昔のように唇を合わせてきた。雅子はそれに答えながら、まるで長年連れ添った夫婦のように、もう会っても急いで接吻する習慣もなくなっていた自分たちの歳月の長さを思った。松井のその時の言葉が決して冗談でなかったことを思い知らされたのは、それから三月後だった。肝硬変という病名であっけなく松井の死が報じられたのを、雅子は松井の死後三日も経って知った。松井と雅子の共通の友人はもう身辺にいなくなり、今では二人の秘密を知る人間は周囲にいなかった。偶然寄った昔の松井の友人が、松井の葬式の日は土砂降りで困ったと世間話として語った時、雅子はまるで知らない人の噂を聞いたように、まあそうでしたかと答えていた。その直後、雅子は体の奥から震え出すのを必死に隠しながら聞いた。今誰のお葬式とおっしゃって？松井亮。雅子は貧血していく自分を感じながら、カウンターの中にゆっくりと膝をついていった。松井の写真の代わりに、あの夜写した松井のしだれ桜の写真を部屋に飾り、その前に小さな誕生物を一つ置いた。京都の古道具屋で見つけた中指ほどの誕生物だが、あどけない表情が雅子に生まれさせなかった子供の面影を想像させた。佐賀に着くと雅子は戸惑った。8年前のあの静かでひなびた佐賀はもはやなく、信じられないほど新しい、見るからに安っぽい建築住宅が至る所に立ち並んでいる。松井と歩いた心覚えの道を探しても、思いがけない茶店や喫茶店や土産物屋の看板のため、記憶が錯乱されてわからなくなってしまう。竹林もめっきり少なくなっている。わら屋根の古風な家を見つけた時、そこだけ記憶につながっていて、思わず涙があふれそうになった。レンゲ畑などもう探してもなく、菜の花畑も数えるほどになっている。その代わり、家々がびっしり畑を埋めていた。こういう佐賀を見ないで行った松井が、むしろ幸せだったと思えた。松井と泊まった百姓屋は探し当ててみると、造作して見違えるような洒落た民宿の看板を掲げていた。もう百姓は辞めているらしい。失望と同時に旅の疲れが出て、雅子は改めて宿を探す気にもならなかった。いきなり来られても大抵ダメなんですよ。でも今日は幸い一組キャンセルがありましたから。息子の嫁らしい赤いセーターの女からもったいをつけて生じ入れられ、雅子はやはり聞いてみなくてはいられなかった。もうずいぶん前だけど、離れがありましたでしょ。
今日はそう聞かれたのが二度目ですよ。あの離れは潰して今別棟の2階にしています。そっちがいいですか？よかったら。赤いセーターの女は体格のいい肩を張りながら庭を横切って奥の棟へ案内する。雅子は六畳のありふれた作りの部屋に案内されながら、またしても失望から疲れが深まるのを感じた。セーターの女が去っていくと、隣室の女が窓から首を出し、ちょうど窓を開けた雅子と目を合わせた。中年太りの目立つ丸顔の女は八重歯を見せて笑いかけた。佐賀も変わりましたね。東京の言葉だった。そうですね、もう10年近く来ませんでしたから。私はもっと来ませんのよ。呆れてしまって別のところに来たような気がしますわ。お一人ですか？同年配の気安さから雅子も人懐っこくなっていた。ええ、主人がよく来ていた宿だったんですが、見違えてしまって。雅子はその時ふっと生ぬるい風に頬を撫でられたような気がした。ご主人は亡くなりましたの。カメラマンでよくこちらに来てましてね。雅子はめまいがしそうになった。それはお寂しいですわね。ええ、生きてる時は喧嘩ばっかりしていてもやっぱり張り合いがないものですわね。ひどい目に遭わされてもやっぱり生きてる方が良かったかなと思いますよ。ひどい目だなんて。雅子は努めて笑顔を作ろうとしていった。あら、女癖の悪い亭主を持つと殺してやりたいなんてしょっちゅう思わせられましたよ。女は陽気な気質らしく邪気のない笑顔になり、口を大きく開けて笑った。夜桜を見に行かないかと隣室の女から誘いに来た。雅子はもう覚悟を決めて女と連れ立って宿を出た。月のない夜だった。宿で懐中電灯を借りたが、道はそれが必要なところはほとんどなかった。レストランの火や花見提灯の火明かりが足元を照らしてくれる。それでも宿から広沢の池までは女の足で20分はかかった。次第に道に人影が増え、みんなが同じ方向に歩いていく。奥様は佐野さんの桜をご主人とご一緒にご覧になりましたの？雅子は隣室の女に聞いてみた。いいえ、主人はあの桜を好きでよく写しに来てましたけど、一度も連れてきてもらえなかったんですよ。私と主人があの宿といっても昔は百姓屋で、あそこは離れでしたけど、そこへ泊まったのはまだ結婚前で真冬でしたの。佐賀は雪で、それはもう静かで、3日振り込められてしまって。ごちそうさま。
軽く言えればいいのにと思いながら、政子は喉が渇き上がって舌がこわばっていくのを感じていた。多分主人はいろんな女の人を連れてあの桜を見たんだと思いますわ。でもいいんです、私今主人があんなに褒めていた桜を一度は見たいと思ってきましたの。長女が一緒に来るはずでしたが風邪をこじらせてしまって。お子様がいらしてよろしいわね。4人残されましたのよ。政子は4人という言葉に親と今日疲れた。松井の子は確か3人だった。おにぎやかでよろしいわ。4人もいらして、あなたは一人も生まれませんでしたの。まあそれはお寂しいですわね。女は初めから政子も未亡人だと決め込んでいるような口ぶりだった。4人目はもういらないと思ったんですけど、ついできてしまって迷ったんですけど、主人が3人も4人も一緒じゃないかと言いましてね。でも今となってはその末の男の子が一番かわいいから不思議ですわね。政子は黙ってうなずいた。夫婦の会話と恋人同士の会話の違いを今頃教えられたような気がする。ずんずん地中に引きずり込まれるような寂しさはあっても、今更松井を恨む心にはなれなかった。松井が妻以外の女の存在を隠し通してくれたことをありがたいと思うべきだろうか。ご主人様は何とおっしゃるカメラマンでしたの？松井亮と申しますの。少しは話題になる写真も撮りましたけど、もうああいう世界も忘れられることが早くて。政子は落ち着いた声で言った。やっぱりご主人様の桜の写真を拝見したことがございますわ。それで一度実物が見たいと憧れておりましたのよ。まあ主人が聞いたらどんなに喜ぶでしょう。あなたのように美しい方にそんなことをおっしゃっていただいて。政子は熱いものがこみ上げそうになって慌てて目をそらせた。桜の下にかがり火はなく電気照明が輝いていた。焚き木がもう手に入らないのですってね。松井の妻が言う。電気の照明を受けて桜はやはり清楚で縁屋に下がっていた。自動車が何台も道端に並んでいる。すべてこの桜を見るため市中から来た人々の車だった。道の端に三脚を立ててカメラを向けているカメラマンの姿も見える。政子は急に黙り込んでひたすら桜を見上げている松井の妻の丸い方に光るものが流れているのを見た。そっとそのそばを離れ
闇を求めて雅子は遠ざかった。はぐれた形で宿に先に帰り、今夜のうちに市中のホテルに移ろうと思った。電気の照明の桜はもう見上げず、雅子は焚き火に映えた心の底の桜の姿をひっそりと呼び返していた。